戦は終わったも同じ。誤ったな。父も嘆いておろうぞ。祖君がまたしても誤ったのなっておるな。この戦も幻やもしれぬぞ。ジン、しっかりしろ。平気だ。悪くさせてんだろうな。いよいよ疲れたのではないか。来い、安らぎをやろう。黙れ、切り殺してやる。ジン、正気に戻れ。己が恐怖する。それは谷中に響いた断末魔の叫び。その苦しみ払ってやる。地獄に落とすぞ。樹脂の力で規制が上がった。あんたの勘には二度と頼らない。一人で行け。あたしらは別の道だ。俺はジンと行く。助けてやりたい。二人とも死ぬな。
叩き。その傷がうずく地へと入れよ。癒してやるぞ。静まれ。ジン、お前は戻れ。今さらだ。この場所は父上が死んだ地。霊薬がこの地へいざなった。何故であろう。己を下すためだ。いいな、癒すためだ。幾とせも見やらずにいた生傷が霊薬によって晒されたのだ。誰が望んだ。あれは毒に過ぎん。常闇に囚われてはならぬ。蒼天の国へと魂を飛び立たせるがよい。守るべき民を見下げるなど少子。父をほふった民でさえも。ああ、差異はない。過ちだ。天蔵は他を、俺は大鷹を討つ。思い上がるでない。己もこう。いっ、など属州の一人。堺の家はついえる。死ぬべきであった。戦人として面目ござらぬ。わしに、家にだ。堺の家名は汚された。息の者は我らを鬼だと。時としてなさねばならんのだ。鬼となっても痛ましかったな。いずれもされど大事なこと。それは戦場での話。親子は大事ではないと。あれが死んでから息子をどうすればよいのか途方に暮れた。故に武士として育てた。もうよいか。やれ、やるべきことを。 Yeah.
家名の恥をすすぐのだ。仇を切らんか、ふぬけ。切らぬ。俺は父上ではない。あなたは好きに生きた。あの死もあなたの咎。己が先祖の裁きを受けるであろう。必ずや。死ぬのが衆生のためだ。無事か？平気だ。お前はまだ聞こえるか？いや、すまなかった。もうよい。これで落着。他の奴にも知らせなきゃな。行け。後で向かう。待たせるなよ、ジン。闇に隠れ、手を伸ばしたる手手気味も、命の功の燃え尽くるかな。